はい、どうもこんにちは、こんばんは。今回ね、デッキ紹介やっていきたいと思います。結構久しぶりの、動画撮影になってますね。今週の土曜日にね、新しく炎と風のイマジンですか、パックが出るんで、まあ、それを前にね、エグゼシードデッキを作ってみたので紹介していきます。まずエグゼシードですね。通常版のエグゼシードが3枚、ここがねメイン軸になってます。走破持ってるのとダブルシンボルになりますと。で、エグゼシードブルーが3枚ですね。8コス4軽減、同じ軽減数で、シングルのシンボルなんですけど、ウェハース限定のカードですね。シングル、シンボルで、レベル3の時にダブルシンボルになりますと。そして回復効果ですね、持ってます。で、8コス4軽減、同じく、ブライガンですね。ウラ X、はい、ショップバトルの景品になってます。S バースト封印時、相手または自分の封印時に、バースト、はい、発動できます。で、召喚した時にソウルコアが乗っていないスピリット一体を破壊できる、光獣と神王を持つスピリットになってますね。で、次が9コスのやつ、はい、ブレイゾーンですね。ストラクの、それで構築済みデッキですね。構築済みデッキのマスターレアになってます。バースト効果、ライフ減少後に召喚で1万以下ですね。1万以下すべて破壊しますと。まあ、赤のカノン的な感じの、バースト、スピリットになってます。で、レベル2、3効果で、アタック時に神王を持つスピリットを、手札から召喚できます。はい。神王10巻ですね。神王10巻を持つ赤のスピリットカードを1枚コストを支払わずに召喚できるんで、このデッキだと、この3種類か。はい。この3種類と自分自身、はい、召喚できます。これが2枚ですね。で、次が低コストたちで、ホムラチーターが3枚。はい。アタック時ネクサス破壊と、4000以下ですね。4000以下を破壊します。はい。これが3枚。で、ツノバスク。はい。これが2枚。3コス1軽減ツノバスクですね。召喚時3000以下破壊します。1体。で、破壊した時に、1枚ドロー。はい。ツノバスクが2枚。で、B 版が、2枚ですね。こちらも、構築済みデッキの、はい。2コス2軽減のスピリット。光獣ですね。はい、ソウルコアが乗っているとアタックした時に、1枚ドローできます。で、次に、ツノマウス3枚ですね。はい、ツノマウス、確か一番最新弾の、ノーマルかな、うんだね。はい、封印時効果、はい、封印してあると、アタック時限定ですけど、プラス、15000、はい、なので封印してある時のレベル1のBP が16000でのアタックができます。はい。で、そして最後、スピリット。はい。ゼロコストコレオンですね。まあ、場にあると、自分のメインステップに、神王を持つスピリットカードのコストをマイナス1します。なので、自分自身が赤シンボル持ってるんで、このカード1枚で2軽減分、はい。コスト2個軽くなります。はい。理論上はね。はい。で、この効果で、ここの、はい。エグゼシードを出しやすくすると。いうので3枚入ってます。で、ブレイブ、超獣魔人ですね。一番新しい最強ジャンプの、付録カード。はい。4コス2軽減ですね。まあ、緑シンボルが、まあ、これしかないんで、まあ、基本的には3コストで召喚して、右合体時、はい、コスト、上に乗ってあるコア1個につき5000以下のスピリット1体を破壊するのと、左合体時で、コアブーストして相手を疲労させます。はい。で、シンボル持ってるんで、まあ、コレオンとか、ヤシロで並びやすくなってる、この、はい、エグゼシードをトリプルシンボルにしてアタックしに行くという感じで使っていきます。で、マジックカードが、双翼乱舞2枚、3枚。はい、ドローカードですね。で、エンペラドローが3枚。これも最新弾の、はい、マジックカード。2枚ドローして、さらにデッキトップ2枚めくって、工事をすべて手札に加えます。はい、ソウルコアを使ってるとね。はい、3枚、4枚かな。最大4枚ドローできます。で、エンペラーフレームですね。はい、封印時になると BP1 万、2000、1万5000か。1万5000以下のスピリット、アルティメットを1体破壊できます。で、マジックに絶好標準が2枚と、最後、ネクサスに、12神王のヤシロ。はい、これもコスト軽減のマジ、ネクサスで、3枚入ってます。はい、ヤシロが3枚ですね。はい、まあ、こんな感じのデッキ40枚になってます。エグゼシードレッドとかも入ってたんですけども、今の、はい、僕のエグゼシードデッキは、はい、最初はここかな？はい、ブルーの部分がレッドが入ってたんですけども、はい、変わって、
エグゼシードブルーにね、はい、変わりました。まあ、回復できるダブルシンボルっていうことでこっちになってます。うん、まあ、とりあえずこんなもんかな。はい、次の炎と風の2マジン、あれがね出てくると多分ここが変わるかもしれません。はい、ということで今回はエグゼシードデッキのデッキ紹介でした。